はい、どうも、メヘロジさんです。おはようございます。はい。まあ、ニュースですね。出てたんですけれども、まあ、最近ね、スナックに結構魅力的な視線が集まってるよっていうことでございます。はい。中高年男性のオアシススナックというところなんですけども、最近は若い人も引きつける酒場になってますよっていうようなことなんですね。で、まあ、事例がちょんちょんとあるんです。まあ、ママが話回してくれるというようなところで、若い人もですね、結構来るようになったんだ。あるいは、ママが高齢化して、まあ、世代交代ですよね。で、若返ったっていうところもあって、若者向け、まあ、禁煙ですとか、なんですかね、カラオケなしで、うちやってますわっていうようなところも出てきてですね、まあ、若い人にも気軽に来店してもらおうっていうことで、なんていうんですかね、ちょっとこう、敷居を低くしているところだってあるんだよっていうところなんですね。で、特にコロナで接触するっていうことがなかなか難しくなった、その若い世代、とかですね、まあ、あるいはその、やっぱり寂しさを求めて、人がですね、来るようになったんだっていうようなことなんですね。はい。で、まあ、お一人様も増えましたし、というようなところなんです。はい。で、まあ、そんなニュースですわっていう話なんですけども、荒川先生ですね。婚活の荒川先生が、補足で書いてるんですけども、僕もノートで見たんですけども、こう、接続するコミュニティっていうのが結構重要なんだよっていう話をしてて、家族ですね。っていうのは、まあ、所属するコミュニティ、まあ、言ったら長期で、付き合いがあって、っていう家族とか職場っていうのは、所属であって、で、なんていうんですかね、そこ以外で、いろんな場所を作って、で、まあ、言うたら、居場所作りっていうんですかね。まあ、こういうのって、今は、必要とされてるんだよっていうようなところなんですね。で、言うたら、緩い感じで、繋がれる場所っていうのを人が結構求めてるんだというところなんですと。いう感じですかね。まあ、それをすることによって、新たな自分を発見することができますっていうふうに書いてあるんですけども、おじさんもそう思ってて、昔であれば職場、オンリーで、もうすべて完結、ですわと、いうような感じだったんですけども、それは終身雇用であったりとか、賃金上がるが前提でございましたと、いうところなんですけども、そういうのも全部壊れてきてですね、壊れてきてっていうのは、もう、トヨタが終身雇用無理だっていうふうに発信をしてるっていうところからも、終身雇用制っていうのは、大企業であれば、まだ一定ね、そういう名残、あるいはその平均勤続年数が長いということで、その空気感というのは残ると思うんですけれども、完全終身雇用というのは、崩壊者と言っても差し支えないかと思うんですね。ってなってきたときに、家族、職場以外のですね、新たな場所っていうのは、皆さんにとっては必要なのかなというふうに僕も思っているところでございます。はい。で、おじさんの場合はですね、それが、友人以外や、家族友人以外であれば、なんていうんですかね。キャバクラコンカフェ。この辺が、言ったら、馴染みの店を作るっていうところが、一つですわね。だその一つにスナックっていうのも、あるんだよっていうことを言ってるんだと思うんですよ。で、あとは、そうですね。僕自身、今 YouTube のチャンネルやってるんですけども、オフ会とかなんか、いろいろやったりもしてるんですけどもね。そういう感じでですね、僕もこのスナックと同じような形で、ゆるコミュニティの一つになれればいいなとか思いながらやってるんで、なんか方向性としてはですね、そんなに大きくずれてないというか、今世間が求めてる価値観と、おじさんが今やろうとしてることっていうのは、方向性的には結構似てるのかなと思ったりしてます。実際おじさんのそのライブ配信今毎日やってるんですけども、だいたい40人から60人ぐらい今集まってくれてて、で、立ち飲み屋やってよとか、スナックやってよとかっていう声も時々いただくんですよ。おじさん的にはオンラインスナックやってるような感じなんですけどもね。無料で、無料でできるというか、広告収入はちょっと入ってるんですけども、スパチャとか、そういうのがなければですね、本当になんかダベル場みたいな、感じでやってて、で、それがスナックになると、やっぱりこう、
あの、いろんな、実店舗構えてご飯作ってとかってなってくるんで、まあ、ちょっとなかなか、サラリーマンの方でまでできるようなもんじゃないんでですね、おじさん的には難しいんですけども、そういう形でなんかその、インターネットでね、それに近い体験をすることができるというような時代になってきたんで、いや、これからどんどんそういう、言うたら、ゆるコミュニティであったりとか、まあ、ゆるスナック、ゆるオフ会、ごめんなさいね、名前はちょっとわかんないですけども、そういう形で、接続するコミュニティに属するっていうことの、まあ、言うたら、それで精神的に安定するというのとですね、そういうコミュニティを運営する、っていう人たちとですね、まあ、そういうのがどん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 出現していくんじゃないかな、というのが、おじさんの考えでございますし、やっぱり人はね、孤独には耐えれないと思います。はい。社会的生き物だというふうに思うんですよ。はい。なので、なんかこれからというか、意外とその、まあ、なんていうんですかね、飲食でですね、スナックってなかなか潰れないんですよ。まあもちろんその、水商売っていうところもあってというところではあるんですけども、お酒で、言うたらまあ、お金を稼ぐというようなところは、それはまあそういう一面もあるんですけども、意外と、人と喋るとか、いつもいる人がいるから、ここでゆっくり食べるんだっていう方も多い。っていうことがですね、再認識されてるからこそ、まあこういう記事が出てきたんかなというふうにも思いますので、まあ一つその職場、家族以外にもですね、場作り、まあ自分で場作りするのも一つですし、おじさんみたいに。ですし、なんかそういうところにフラッとこう出入りしてみてね、自分に合う場所っていうのをこういろいろ模索しながら、自分のその精神的なバランス、を取れたらいいんじゃないかなというふうに思ってございます。はい、以上です。